旅行、こうちゃん、ない？なんで？ここじゃないかと思って。なんで？いないから。え？行きそうなとこないでしょ、他に。いないよ。この人友達とかいないじゃない。そうなの？遊ぶって言ったら間くらいじゃん。そんなことねえだろ。あるでしょ、友達兄貴だけでしょ。いるだろ友達ぐらい。弟の性格は分かってんでしょ。反対側の人と遊んでるの見たことないもん。いないの？いないよ。仕事してんの？してるよ。こうちゃん知らないよ。本当に来てないの？知らないって。本当かな。だってお前が出てたらこんなことになってるんじゃないか。いろいろめちゃくちゃだってことだよ。私が出てったくらいで何よ。勝手に出るなよ。心配するんだろ。ちょっと旅に出てただけなの。勝手に出るなって。俺はこうちゃんに言ってよ。順番が違うだろ。いなくなったら心配するんじゃん。お前が先に黙っていなくなったんだろ。実家かな。帰れるわけないだろ、年金暮らしの親元に。そうか、そうだね。お父さん、具合どう？相変わらずや。年末とかさ、また親戚の人たち集まるでしょ。さあ、私さ、あんたと別れてからそのままじゃ。顔出そうか。は？なんで？え？やだ、ひょっとしてさ、中野のおばさんとか私とこうちゃんが席入れたこと知らないんじゃないの？ないだろ、俺たちが別れたこと言ってないのに。言う必要ないだろ。でもさ、結婚するときお世話になりますって挨拶するの。だから離婚するときもお世話になりました。お世話になりましたのすぐ後、お世話になりましたか、うん、それも言わなきゃ。言わないよ普通。親戚連中も集まんねえよ。お父さんそんなに？実際心看病で大変そうだし、今年は静かにしてたいってついこの間で電話あったから。でもさ、あんたたち兄弟だけでも帰ってあげたらいいでしょ。
いろいろ言ったってお母さんと寂しいと思うよ。私一緒に行ってもいいし。だからいいんだって。お前さ、おととしの正月、おふくろからオフケなんか着物の借りたろ。うん、あれまだ返してないだろ。返したよ。そうですね、あげてもいいんだけどねって言ってたけど、一応そういうの筋ってものがあるんだから。いや、だから返したって。返した？そうだよ。あの時ほら、結婚式でしょ、私の同級生、あんたも私たちの結婚式の時に会ってるの、斉藤理ちゃん。誰だよ。ここにほくろのある子。知らないよ。だいたいなんで俺がお前の同級生のほくろの位置知ってんだよ。それが確か3月でしょ。その後クリーニング出して届けてくれるっていうか、こうちゃんに渡したよ。あ、こうちゃん売っちゃったの。ちゃんと持っていけばよかった。いいよ。だってあれお母さんすごい気に入ってたし。で、お前さ、どうするつもり？離婚するつもりなんだろ。書類とか用意してたらどうせ。そういうの早いもんな。こうちゃんやっぱもうダメかな。どうすんのって、こっちへ行きたいんだよ。知らねえよ。何つってた？別に。何か言ってたでしょ。なんで？だから私が出てった理由とか、私に出て行かれたの反省とか、私がいなくて寂しいとか、そういうタイプ。やっぱもうダメか。お前さ、この際だから言うけど、お前のそういうとこはダメなんじゃないの？何？何って、お前のそういう投げやりなところ。投げやりって陸上競技の？そういうことじゃなくて、何て言うの、お前すぐ諦めちゃったろ、いろんなこと、何でもやっぱダメかってさ。そういうのダメだろうって言ってんだよ。なんで？なんでって、そうだろ？頑張るとか、もっとなんかちょっとでも良くしようとか、そういうのがないと人生どうにも変わんねえだろ。でもさ、あんたのそういう行き場のないのがもうかなりダメなんだよ。なんで俺の話？そうじゃ、いつもさ、昔からさ、通るからなんとかだってさ、何の見た目もない、根拠もないまま全部ほったらかしにするじゃん。そんなことないだろ。俺だってちゃんと考えてそれなりに手打ってんだよ、いつも。そう、手は打ってるけど外れるんだよね。大体今俺の話関係ないだろ。やっぱ兄弟だなと思って。こうちゃんはさ、兄貴のそういうとこ見てるから、とにかく何でも先手先手じゃん。そういうとこあるかもしれないな。そうだよ、用心深いとか不安神経症とかさ、次の日に履く靴下があって枕元の揃えとかないと眠れないな。だからさ、そういうところがあんたと違って安心できるかなって思ったんだけどね。だったらよかったじゃないかよ。なんだよ今さら。何ああいうの、木を見て森を見ずっていうの。先のことばっかり考えて頭の中いっぱいなもんだからさ、今のことはまるで見えてない。だから引っかかったんだろうな、先物取引。なんだ、知ってんだ。やばい、あいつが悪いよ。お前にも相談しなかったんだろ。Okay.
八王子借金してどこにも返さなくてもう首くくるしかないみたいになってからやっとちゃうんだもん。いなかったんだろうな。つまりさ、私が言いたいのはあんたたち兄弟が先手だったら僕だってどの道目の前にあることが何一つ片付けられないっていう。それちょっと乱暴じゃねえか、一言くらいにするな。俺には俺の考え方があって、こいつにはこいつの考え方があるし、それぞれ必死にやってきたんだからさ。それさ、揃って金儲けには縁がないし、お互いクズみたいな人生やってきたんだよ。なんかアルコールの類ない。飲まない？ビール？やめなやつ、あれ中みたいな飲み方する。喉壊したんだ。やっぱさ、DNA っていうの？そういうのあるんじゃない、きっと、ね、あるだろう、そりゃ、基本的に。私の会社のほら、課長覚えてる？結婚式の時さ、スピーチの原稿忘れて。ああ、何人たますだよ、人。違う、それは部長。え？あ、じゃあ、ハト出してるか。違う、それは同僚に。ちくわぶやの人。違う。金魚飲んだ人。違う。違う。じゃあ、だ、あの水飲まないでバームクーヘン丸ごと食べた人。違う。課長だろ。あのゴミ手袋をかぶって鼻だけで膨らましてもパンって人。こんな人いた。スピーチの原稿忘れて。なんとほら、コップに水入れて演奏した人。お前の会社ほんと演技に強いな。課長がね、なんだか分かってすっくらいの頃かな、食事に誘ってくれてさ。おっ、いいとか。いや、デートってことのあれじゃないよ。食事だろ、二人だろ、デートじゃねえ。そんな大したあれじゃなくてね。バカ、そういうの世の中ではデートって言うんだよ。じゃあその世の中的なデートをしてさ、したらさ、俺に女房がいなかったらなっていうのいけすかないな。うん、いけすかない。まあそれはそれとしてさ。何がそれはそれとして。はあ、それとは、それはそれとして他に何があったの？ないよ、別に何も。ないことないだろう。それはそれとしてて話をこっちに置いとくってことは、他にも何かあったってことだろう。日本語的に。それは話の前振りとしてね。前振りってなんだよ。予告編かよ。本編どうなったんだよ、そっち先。課長の甥御さんというのが取引先にいるの。この話かよ、一人にしろよ。あ、それもずいぶん前なんだけどさ、その人と食事行った時にね。こっちもデートか。それ他の人も一緒。ちょっといけすかねえな。あなた
みたいな人と出会えるんだったらお見合いなんかしなきゃよかったなっていうの。気づかない。他の人もみんないる前でさ、そういう抜け抜けしたリップサービスっていうの、ああ DNA なんだなって思っちゃってさ。は？遺伝子学的に DNA レベルで女の人に無意識にそうやってリップサービスするようにプログラムされてるやつって。何がプログラム？あんたたち兄弟きっとそうなんだなって思って。え？遺伝子学的に DNA レベルで私みたいなタイプの女を欲してるようにプログラムされてる。そう考えたらさ、こうなっちゃうのもしょうがないかな。ねえ、俺さ、その話、お前と別れた時も聞いた気がする。そう？うん。お前と高一ができてるって聞かされた時、お前、遺伝子学的にこうなっちゃうのもしょうがないかなと思うって言った。そうなんだ。うん。俺そのセリフ一緒ですよね。そっか。じゃあ DNA の話しましょう。勝手。勝手でしょ。勝手じゃないやんか。どうして？どうしてって。お前知ってんだけど、久々に直面して改めて驚愕したわ。お前ほんと勝手に。この間前通ったらもう閉めちゃってた。どこ？ああ、おでん屋か。そうか。随分出なかったかな。私も。こうちゃん、こじゃれた店が好きなんだよね。あいつ細かいからさ、和式の便所と優先がかかってる店はダメって言うだろ。そう、立ち並みでいいじゃん、ちょっと絶対嫌だ。だよな。あんたたち二人で飲むときどんなこと言うの？それはあいつに譲るよ。俺別にこだわりないし。そうなの？結構こだわってんだと思う。え、だってあんたと飲みに行く店さ、いつもつまみがそこそこ美味しくて居心地よかったよ。うん。あ、そう。楽なとこ連れて行けなかったけどな。私あんたと飲みに行く好きだったわ。そっか。じゃあ、こうちゃんと飲むときはあんたが売り合うんだ。そうね。なんでもそうだね。あんたさ、自分で気がついてないかもしんないけど、どんなことでも全力で全身全霊で折り合うじゃん。折り合ってるか。折り合ってるよ。なんか別に優柔不断なだけで、誰かに何か提案されたらそれもいいかなと思うし。そういうの折り合うっていうのはなんか別に。あ、そう。じゃあそうだ。折り合った。なんだよ。普通だろそれぐらい。そうかもしれないけど、ほら、私勝手だからさ。そりゃな、お前も落ち合ってやつ
優しいなって思っちゃうんだよ、あんたのそういうとこ。バカ優しいなって思っちゃって、うっかり結婚しちゃうね。バカだよ。あんたもね。そっか。実際さ、悪くなかったぜ。何が好きな言い方。いや、結婚がさ、短かったから、お互いダメなところまで知り尽くしてないんだろうけど。もう一回くらいしときなよ。いや、いいよ、俺はもう。なんで？そんなこと言ったら、なんか、私がうんざりさせたみたいじゃん。いや、そうじゃないけど。いや、仲悪いけど。一人の方が気楽だし、仕事だってちゃんとしてるんだし、女の子いるんでしょ。いやらしいよね、同情とか心配に紛れしてそうやって探るんだから。探られる腹があるってこと。いや、ないよ、ないけど。こっちだって探りたくなるような腹はないけどさ、なんかあんたが幸せでいてくれないと嫌じゃん。俺はそれなりに幸せだよ。違うんだよ。私がいつまでも幸せになれないのはあんたのせいみたいな気がする。何？なんかつまみ作ろうかな。いい、いい。じゃあさ、お母さんのぬか漬けあるでしょ、あれ食べたい。あ、ない、ないな、ぬか漬けが今。じゃあ、卵焼きとか作る。いいって、本当。何もいらないね。飲むときはなんかつまんだ方がいいんだよ。そうね、そうだけど、今いらない、ね。座れよ。考えてみたらさ、こんな風に飲むの久しぶりで、うん、まあ世の中的にはさ、俺たちみたいなのいろいろ言う人もいると思うけど、別にいいんじゃないのって思うわけ。なかったと思う。そっか、そうだよね。ねえ、私じゃなかったよ、きっと。いやー、そんな違うな。俺はさ、こう見えて夜中的なことをあれこれ気にするタイプなんだよ。怖いですよって。だってそうだよ。それはさ、うちは親父がそういうタイプだったから、やっぱそうなるって。そうなんだ。
父さん私との結婚許したよね。いろいろ知恵使ってさ。なに知恵って。子供ができたってさ。そういうことにすりゃ世の中的、世の中的には結婚しないわけにいかないだろう。なんでそんなこと言ったの。そうならすぐ嘘ってバレるの。それバレてないんだよ。え、流産したってことになってるから。え、傷ついてるから触れないでやってくれって。うちの親は実直な人柄だからさ、そういう時に慰めの言葉とかすごく悩むタイプでさ、触れないでやってくれって言ったらもうそのまんまずっと触れないから。何、じゃあ私そのまんまあんたと離婚してそのまんまこうして結婚したの。そう。それひどくない。ちょっとそうかビッチじゃん私。私あんたのとこもう二度と顔出せないじゃん。うちの親がそれで納得してるんだからいいじゃん。あのな、俺が言いたいのはそういうことじゃないんだよ。それだけお前と一緒になりたかったってこと言ってんだよ。何それってことだけだろ。どういう折り合いそれ。お前さっきそういうの優しいって言ったろ。言ったよ、優しいと思っちゃってうっかりって言ったじゃん。分かってる、うっかりでいいよ。うっかりなんだろ。でも俺は違うんだよ。俺はうっかりじゃないんだよ。だそうだ、取り締まれた後付けで。違うんだって。俺はな、世の中的に考えてお前みたいなアバズレでもきっと俺の嫁になれば生き生きと輝いてくれるんじゃないかって思ったから、だからどうしてもお前と一緒になりたかったんだよ。ちょっと待って、意味が分かんない。分かんない、なんだ。分かんないよ。お前みたいなアバズレでも俺の嫁になれば生き生きと輝いてくれるってどういう根拠なの。そもそもそのアバズレ設定あんたのでっち上げだしね。それはつまり女として満たされることができればお前にも第二の人生が始められるんじゃないかって思ったんだよ。女として満たされなかったから第二の人生始めたんだけどね、こいつと。世の中的にはな、そういうことが俺の器として評価されるんだよ。出来のいい嫁もらって会社のない旦那だって言われるよりはよっぽど世の中的にな。本当にひどいとこだね。改めて感心した。いいけど切れてるし。切れてるって言うよ。切れてんじゃん。切れてないだろ。だからなんでここでこんなふうに差し伸びしてるんだよ。こうちゃんいないから。こっちいればこうならないってことか。まあね。俺は本当だね。お前と話してるの本当だね。コンプレックスみたいなのあると思うんだよね。それがさ、なんかおかしいように働いて、前と話してるといつも思っちゃうんだよ。器用だね、ほんとそうやって後ろで後付けで折り合いつけるの。ほんと上手いよね。知らないんだって、わかんねえから。俺、今反省してるの。え、俺ほんとダメだなって。ね、これ反省なのね。ほんと分かってるの。多分なんか、
俺間違ってるんだなって、何がっていうのは分かんないんだけど間違ってんだなって、それは多分俺は間違ってんだなって。俺もっと違うこと思ってるし、違うこと言いたいし、話してるとなんかこうなっちゃうんだよな、本当。俺今よくわかんねえんだよ。ねえ、こうちゃん、本当言ったんじゃないの？あんた本当にずっとここに一人でいたの？私邪魔だった？帰ろうか？右上腕と左上腕がここ、足は膝上が両方とも肩が、こっちの膝下、頭そこ。何が怖いってさ。肘からこっち、手ついてるでしょ。頭怖くないのに手ついてる。肘からこっちの、これ怖いの。何の話聞いてるの？気持ち悪いって言うんだよ。気持ち悪いって言うなよ。こっち俺の弟だぞ。お前だってまだ夫婦だろ。気持ち悪いって言うなよ。違う、あんたが。何言ってるかよく分かんないんだけどさ、こうちゃんどこ？右上腕と左上腕、足は膝上が両方ともこんなの、どっちの膝下、頭そう。ねえ、そんなにバラバラ？そう。ねえ、こっちもバラバラなんだよ。開けないで。
た冗談だから、こっちが話してるとつまんないなと兄弟だからな。あるだろう。大人だし、いろいろ世の中でいるの。理由になんないよ。いるのかいるか。どうせそれも後付けだろ。意味あるのかそれ。まだ誰も納得しないよ。誰を納得させるんだよ。世の中でいいか、親か、お前か、俺か。もう聞かない。お前さ、そうやってすぐ放り出すの本当よくないから。こういう状況で分かったもう聞かないって言わないよ。だってそれでドラマになんないだろ。なぜどうしてどうやってって理由とか犯行時間とか凶器とかそういうことを事細かく突き詰めていくのが筋だろ。意味ないよね。意味なくない。意味ないでしょ。じゃあもうバラバラなんでしょ。意味があるとかないとかそういう問題じゃないんだよ。じゃあどういう問題よ。何があって
後付けで考えるの。だって何やったって後ろになるんだから。手が後ろに回るって言うなって。しんどいんだよ。つながってるんだぜ。血が、血だよ。うんざりしててどうしようもできないんだからな。俺っちいいやつなんだけどさ、俺許せなくてさ。本当大好きだったんだけど。兄ちゃん兄ちゃんって昔から何でも俺の真似してさ、俺に褒められたいんだろうけど、おかしいよな。褒められたいなら真似じゃなくて違うことすればいいのにさ。同じこと俺よりうまくやれるって証明したいんだろうな。つまり俺はさ、あいつの目標だろ。あいつの目標なんだから、ちゃんとやんなきゃって、うんと頑張ってまた先に行く。あいつが真似して俺を追いかける。俺はそれ見て、またダメか、もっと先立って、またもっと頑張る。あいつの目標なんだから、あいつの手本なんだから、頑張んなきゃ、ちゃんとやんなきゃっていつだってそれだけでやってきたんだよ。俺さ、大学千葉大だろ。千葉大って千葉だけど一応国立だよ。そしたらあいつは埼玉大、筑波とか東大とかじゃなくて、どうしてか埼玉なんてね。偏差値どこへくらいなんだけど、変に遠慮してさ。それでも、兄ちゃん、俺埼玉だよってちょっと得意げだったりして。千葉と埼玉ってさ、なんとなく千葉の方が上みたいな気がするだろう。だから俺も、そうか、埼玉かって、まだ俺の方が上だなって安心したりするんだよ。内心じゃ、やばかったギリギリセーフって思ってるのにさ、あいつが面白くなさそうな顔するから目覚めたりして。どんぐりだよ、どんぐり。俺たちなんかさ、就職の時もそう、俺結構いいとこ入ったじゃん。千葉大出たし、一応それなりのところ入ったんだよ。そうするとあいつもそれなりのところ入るのね。同じくらいの、ひょっとしたら俺の方が上かなってくらいの微妙なところを狙ってくるんだよ。なんなんだよ、あの遠慮ってさ。女もそうなんだよな。同じような女と付き合うんだよ。同じような女なんだけど、俺が勝ったって思えるぐらいの微妙なラインなんだよ。あいつが俺のもん直接取ったな。あんたが最初だったな。後にも先にも同じもん教えたな。あんたが最初だったよ。さあ、もしかしたらあいつの方がとっくに俺より上なんじゃないかと思って、だから路線変えてみたりしてさ、あいつに真似できないでかいことやんなきゃって。それからだよ、少しずつ俺たちの生活がおかしくなってた。会社員やってる場合じゃねえよって言うと、あいつもそうだよなとか言うだろう。俺が腐るとあいつも腐るんだよな。俺さ、水ってたろ、浄水器。あれの時もあいつ、兄ちゃん勝負に出たなって、やっぱ人生どっかで勝負しないとなって、あいつなりに考えて、あんたのこともあったし、先の見えないどんぐり人生なんとかしなきゃって
先物取引しくじってあちこちに借金作って、それでもあいつなりに踏ん張って、あいつさ行くんだよ、あんたが黙って家出てって僕がいなくなった時、兄ちゃんやっぱ俺じゃダメだったよって、俺さそれ言われて、俺でもダメなんだから兄ちゃんじゃもっとダメだよって言われてるみたいでさ、どうしようもなく悔しくて、あれやるからやり直せって通帳叩きつけて追い返そうとしたんだよ。そしたらあいつ通帳拾って中身確かめて、これじゃどうにもなんねえよって泣いたの。泣いたんだよ。くだらねえだろ、あれのことで泣くなんてさ。俺ももっと頑張るからな、今の仕事続きそうだしまた頑張るからって。そしたらあいつ笑いやがった。兄ちゃんは俺が追いかけてないとどこにも行けないんだなって、俺を笑って、どうせたかが知れてるよ、おしまいだよもうって。そりゃねえだろ、あいつにおしまいって言われたら俺まで終わってるみてえじゃねえか。大体借金だって俺の方が多いんだよ、あいつ借金まで俺に遠慮して微妙なラインなんだからさ。ダメになるなら俺の方が先だろって、でも俺はまだダメじゃねえからなって、俺は あいつを取り返して今度こそどんぐり人生から抜け出してやるって決めてんだよ。だからまだ生きてんだよ。あいつが俺を見放せばもう誰の手本にもならなくてもいいし、あいつが俺を真似して腐ることもなくなるだろう。そしたらやっと勝負できる、本当の勝負が。だけどさ、俺はもう48だよな。真ん中に置いてくるんだ。私真ん中でポカーンとしてるから、それでもね、考えてるとこ、優しいんだなと思ってたんだよ。なんでしょ、本当にあんたのこと好きだから。あんたのこと好きだから。あんたのこと大好きな、こうちゃんのことも好き。あんたたちのお父さんだってお母さんだって向こうは私のこと嫌いかもしれないけど、私も何も好きだったし、本当はね、愛だの恋だのふわふわした形のないもんじゃなくて、もっと入れたり消えたりしちゃう。自分の
のこと縛りつけといてくれるみたいななんかがあったらいいのにな。あんたと別れたのに、こうちゃんと別れちゃったら、この先あんたたちがどこで野垂れ死んだって、誰からも私のとこには幸せが来ないな。私も何も知らないでそのまま一人で生きてくるだろうなと思ったら、なんかもうどうでもいい。あんたたちはどんなに無駄にしても血がつながってんのにね。私はどんだけあんたたちのこと好きでいたって、このままずっと階段の声だのが消えたら、私がここにいてあんたがそこにいて、ここになんかあるはずなのに、それが見えなくなった時に、止められるもんがどうやっても作れない。よかった。だから世の中の人たちはみんな子供を作るんだ。私ね、あんたと暮らしてるとき電気消せなかったの。だから抱き合って疲れて寝るときでも小さい豆電球1個だけつけて寝てた。夜消えちゃいそうな気がした。点滴するから。違う、点滴じゃなくて献血、献血するから。献血混じるだろ、違う。流血流血バカ。俺消えないし血もあげるから。結婚する前もそれからも俺のこと好きって言ったことないんだよ。
だよ。呼吸だね。殴んなよ。よかった。あんたどんなに酔っ払ってても、どんなに気が荒れてても、私のこと殴ったことなんか一回もない。そうか。その時は怒ってたね。欲しいもののためにはちゃんと必死になれない。褒めてる。俺今朝も飲んでたわ。こっそり持っていかれたの気づいてたんだけど、俺もずっと家になってさ、生命保険入ってる。あ、こうちゃん、生命保険。偉いな。あいつそういうことちゃんとやってたんだな。なんか不安があったのかもね。やばいとこから借りてたからな。でも受け取りにあったし。あ、そう。ついでだし。よかったね。いくらだ。1000万ってことはねえだろ。1000万。
かんだよ。はあ、大したもんだな。半分お母さんとこあるよ。いいよ。じゃあだって俺泳ぎなくしちゃったし。いいよ。向こうだってコツコツ働いてそれなりに残してんだから。ダメ、半分お母さんがいる。お前そういうとこは変に残してるね。残りの半分あんたにあげるよ。なんでだよ。だって、あんただっていとこじゃん。あいつが死んだってことにならないと保険金下りないんじゃないか。どこ見てんの。今気がついた。罪悪感って燃えるな。失踪届出して根気よくなんと。そこは掘り出さないのか。そういうとこダメって言ったらあんたじゃん。いや金はどうでも。お前大丈夫なの生活。大丈夫、他の男見つけるから。お前さ、俺の渾身の告白聞いてた。ノコギリか。俺さ、お前とこいつと3人で暮らせないかなって思ってたんだ。そういう風にできないかなって思ってたんだ。まあ、世の中的にはありえないんだろうけど、お前どうせビッチだし、ありなんじゃないかなって。そういうのも。そしたらさ、ノコギリの他にいるものは軍手とかある。ビニール紐、引っ越しとかで使うやつ。言ってくれたらうちにあったの。あいつ戻るかな。なあ、どう思う？警察とか行かないよな。気合の入った冗談だなんて。今更かっこ悪くて言えないよな。
いつ本当に戻るかな。選手と面会に